狗狗碎碎的不安仙人又来中国了。刚结束2刷印度的3天腹泻之旅，本想在中国重新找回美食味蕾的他，偏偏选了重口味担当重庆和成都。你要吃辣的还是不辣的 ？OK， これ。这个是辣的吗？辣的。这个是微辣。辛い。微辣。辛い。辣。辣。对。辣って何？在国外最大的视频网站上，日本博主不安仙人又放出了自己第3次来到中国大陆的视频。此前在上海和北京的美食踩点早已让他在中国爆火，人送外号不安仙人，本人还专门发话会带着这个外号努力工作，把中国美食拍好拍满。但这次可不一样，3天印度腹泻套餐刚下线，肠胃还没缓过来，就直奔中国美食修罗场重庆，对自己太狠了。而且这个城市对不能吃辣的人可是一点都不友好。不过老玩家就是老玩家，这次来中国提前把所有必备 App 全装好，落地重庆机场也不换钱，一出站即熟练与自信于一身，打车直奔酒店，行李一放，迫不及待冲进酒店附近美食店，点了一碗著名的豌杂面。豌杂面Sorry？ 豌杂面。豌杂面。要不要辣椒？ちょっと。ちょっと。お店の前にこれあるからもう割られちゃったら全然通じないから、これでスキャンです。アリペイで。结果支付时可能信号不太给力，支付宝没刷成，直接把他吓傻了。幸好机制切换到微信支付，最后顺利结账。碗杂面刚入口，博主瞳孔地震，第2口还没喂到嘴里，就已经抄起矿泉水疯狂救火。半端ないこれ。後半やばいです。中盤だけど全然。もう全然中盤なんですけども。舐めてた四川料理。辛さじゃなくてしびれ、そっちだ。もう舌が今震え始めてます。几口下去，舌头开始麻了，嘴唇仿佛被10只蜜蜂亲吻，脸直接皱成了行走的表情包，汗流满面。果然粉丝的友情提示全都变成延迟生效的无效预警。在酒店缓过神，博主又回到街头，就想再试试支付宝到底能不能用，结果满街辣椒红到让人发怵，他只好走到一家包子店，买了几个鲜肉包子测一测，支付宝这回没出错。肉汁半端ない。しかもめっちゃ美味しいわ。终于放心大胆地奔向地铁站，这一站他要去的是重庆著名的李子坝站，现场体验轻轨穿楼而过。こんだけ入るわよね、中に。すごくない？2号線乗るとこれで、この上ほら普通のマンションだもん。もうちょっと向こうから見ないとあれね、しっかり入るところが見えないわね。はい、めちゃくちゃ騒がしいです、ここら辺。とってもすごい強い、みんな強い、我が強い。はい、ここだ。ここさっき入ったとこ、ここだから、この駅の出入り。はい、重慶的老賓館。はい、来ました。はい、出てきた。下一站千厮门大橋回望洪崖洞，现实版千与千尋直接撞碎了次元壁。はい、この橋からは日没も見えるみたいでして、私のねロマンティスト嗅覚がビビッときた次第でございますけども、これが今ちょっと人混みであれですけども、この夜ライトアップされる本屋洞っていう場所みたいでして、ちょっとまだ明るいからさ、すごいライトアップの本領発揮どころじゃないんだけども、すごくなりそうだなここで。下の方であれだね、みんなスタンバイしてるから、あそこからがベストスポットなんだと思うわ。うわすげえ、こここれものすごいスポットだな、半端ない。うわー、こちらが本屋洞。夜
もう一番力を発揮するところ、中継で。你们的传说これ中歩いてきたけど、中もすごかったね。还有灯光秀也表演，然后这些。他和大多数人一样，也在重庆迷了路，不知道绕了多久，终于坐上地铁，准备今晚的终极挑战——重庆老火锅。前台小姐姐帮他拿号，刚走进饭店，内心已经开始打退堂鼓，闻着空气里的火锅味，胃都提前报警了。刚想撤退，服务员已经迎面而来。来吧哈，几个人？几个？由于语言不通，只好假装自己很忙的点餐，看不懂汉字，干脆让服务员直接推荐底料。你要吃辣的还是不辣的？ OK。これ。这个是辣的吗？辣的。啊，这个是微辣。辛い。微辣。辛い。辣。辣。对。辣って何？火锅底料一上桌，直接把他吓一跳。服务员看出他可能吃不了辣，又贴心的给他换了鸳鸯锅，配菜齐全。吃播开始，但来都来了，怎么能不刷麻辣锅底？第一口下去，他还天真表示，居然没想象中辣，下一秒就被辣到呛得不行。もう色が大変な色になってます。これ牛肉だと思う、頼んだやつ。手が震えてきた、心配。じゃあまずはこれを初火鍋いただきます。リトルスパイシー頼む。あれ、そんなに思ったより辛くない。この唐辛子っていうのかな、全然辛い。やっぱり後から来る辛さ。でも全然思ってたより辛い。果断投奔番茄锅底，第二天上街总结昨天的辣味冲击。結論ですね、お尻が痛いです。お尻がですね、しびれを切らしております。到着してから食べた麺、そして夜に食べた火鍋がですね、私のデリケートなお尻の穴をですね刺激しております。决定今天饮食以清淡为主，主线任务变成逛吃重庆。第一站罗汉寺，刚买票就被售票大姨一眼认出。这边，拜拜。罗汉寺神圣端庄，摩天大楼间藏着净土，也是电影《疯狂的石头》取景地。接着去老街糯米团，来一份糯米饼和豆腐脑。看来昨天的辣味还没过去。まずこれね、こっちからいくか。優しくあってくれ、豆腐。辛くない。吃完早餐，直奔动物园看国宝熊猫，门票只要25元。熊猫好奇现在12岁了，此刻正在睡觉。寝っ転がっていてですね、綺麗なお尻をこちらに向けております。お尻のあたりをよく見ると、ちょっとね赤がかっておりますけれども、顔を見せてほしい次第でございます。ハオピーちゃん。另一只熊猫晨晨不知道躲哪了，游客们都在等它露脸。パンダ、わ、かわいい。来た。顔出してきた。よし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 。よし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 。この子の名前わかんないな。せいせいかタツタツくんのどっちかかもしれない。要收坡了，我要收坡了，真的表演。你看人家这要收坡了。あら、これもしかして転げ落ちるんじゃない？帽子掉。ほら、行くよ。お尻から。熊猫一边爬树一边摆烂，看得大家都笑了。逛到河马区，河马和犀牛都在划水，最敬业的还是熊猫。随后去磁器口景区，满街美食小吃，进肉脯店免费试吃。これ食べてみろって言われたこの。哎，这个辣，哎，有一点辣，辣，哎，有一点点。辣って危ないやつか。哦。哦。好吃。牛乳糖更合口味，逛几圈有点饿，想吃担担面，结果被酸辣粉图片吸引，点了一份16元酸辣粉，尝一口，没想象中的那么辣，于是大胆的尝了一口汤。そんな辛くない。文字通りちょっと酸っぱい、辛くない酸っぱい火鍋の
元で作ったツルツル麺だ。出来看到有人做糍粑，软糯 Q 弹的，引人口水直流。品尝过后，博主第一次露满意表情，杂货店里转一圈，可惜没有找到心仪的小玩意，又回路上继续试吃，再次被认出，小朋友眼睛都大了。冲进重庆1949大剧院，提前预約買好票，體驗解放前夕舞台劇，舞台燈光效果很讚，雖然一句沒聽懂，但並不妨礙他欣賞。一切言葉わかりませんでしたけども、すごかったです。出来时偶遇粉丝，被推荐18T 眼镜面，粉丝推荐的必须是啊，虽然又有点辣，但味道确实不错。吃着吃着又被辣到呛。味最高、マジで。食感も。でもスーとやっぱあれが来るね。そして結構この大きいゴロッとしたお肉4つぐらい入ってるけこれ、めちゃくちゃうまいんだけど、地元民さすが教えてくれた方、メガネ麺ってなんで言うんだろう。路上还偶遇女粉丝合影，博主感觉自己在中国真挺火。第3天一早，乘高铁赶往成都，出站直奔太古里，迫不及待想尝非遗美食龙抄手，点了昨天没吃到的担担面和招牌抄手，浅尝一口红油浓汤，立马拿出矿泉水，被呛得咳嗽不止，只能老老实实的吃抄手。搅拌担担面时，不小心看到红汤底，只吃上面没啥味，嘴上说宁愿没味道。手还是忍不住搅拌，搅拌过后辣度刚好能接受，但泡着汤的抄手还是给他吃辣到了。この下に潜んでるもうやだひっくり返したくない上だけ食べてみるわ。これでいいかもしれないな。味全くないんだけど。味ない方がいいわ今。じゃあちょっとかき混ぜるね。この色に近づいていくのをよくご覧いただければと思うんですけれども、はい、ようこそ赤い世界へ。よいしょ。はい、赤。放好行李，马不停蹄赶到杜甫草堂打卡。虽然对中国历史一窍不通，但古朴园林让他称赞，诗人果然住得雅致。午餐来到老字号麻婆豆腐店，由于听不懂叫号，排队时一脸不安，呆呆地站门口。最后还是服务员来提醒，带他上楼就餐，点了招牌麻婆豆腐和米饭，22元一份麻婆豆腐。刚吃一口，表情耐人寻味，几秒后就原形毕露，想着配米饭能缓解，结果还是被呛到咳嗽。接着逛人民公园，准备在鹤鸣茶社体验茶道，结果找不到店，只能问路。热心大姨直接带路，还帮翻译。Thank you. Thank you. 终于找到位置，点了茶艺表演。哎呀！おじちゃんたち気をつけて。入れた。这次没让茶叶跑嘴里，喝得很优雅。喝完茶，立马打车赶到成都大熊猫繁育基地。这次目标只有一个，看花花。结果基地太大，找了半天没找到，只好无奈放弃。行程紧赶慢赶，又打车赶到武侯祠，纪念刘备、诸葛亮等蜀汉英雄。结果走错门，主店没去成，逛去了留香墓地。の墓って書いてあるから、多分劉備かなのお墓だと思います。こちら。我肚子吃萝卜饭，放在下面开始，晚上的合ってる。不知道晚上会不会做噩梦。最后走进锦里街区，现场看到川剧表演，到处都是熊猫元素。本想买只熊猫纪念品，选了半天，结果被爪子吓到没买。不过也好，钱可以省下来吃美食。转头就进了一家钵钵鸡，猛猛消费一波3串钵钵鸡，还特意选了不辣的。
25元买了份鸭肉，没辣味，吃得特别快，大口吃鸭肉。吃完后，博主觉得自己又行了，了事之后还得继续找辣味美食。没吃饱，又买了份凉皮，还特意加了辣椒油，又买了万丝饼，搭配凉皮，感觉还挺辣。吃了几口，感觉还行，可能是这几天已经辣到免疫了。不安仙人的吃辣之旅到这里就结束了。虽然不安仙人不能吃辣，但敬业的他还是勇于挑战自我。中国美食数不胜数，酸甜苦辣都得尝个遍才算没白来。每次在其他国家吃崩溃后，都会回中国找回慰藉，期待他继续探索中国美食和文化，把最真实的中国味道展示给全世界。